大丈夫だね。9時53分。いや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 。シェルからアクセル右に取って前出ない。なんとかおかげさまでやっぱ強いね。あっち行くと後ろへ行っちゃいそう。アクセル。丸山によるとグラするね。ねえ。7メーターだってなんのは。
11時ちょうど。よし、ちゃんとランニングができるぞ。よいしょ。